鳥箱先生と風ネズミ、宮沢賢治。朗読、荻原秀樹。あるうちに一つの鳥箱がありました。鳥籠というよりは鳥箱という方がよくわかるかもしれません。それは天井と底と三方の壁とがむやみに厚い板でできていて、正面だけが針金の網でこさえた鳥になっていました。そして小さなガラスの窓が横の方についていました。ある日、一匹の子供のヒヨドリがその中に入れられました。ヒヨドリはそんな狭い暗いところへ入れられたので嫌がってバタバタしました。鳥かごは早速、バタバタ言っちゃいかんと言いました。ヒヨドリはそれでもまだバタバタしていましたが、疲れて動けなくなると今度はおっかさんの名を呼んで泣きました。鳥かごは早速、泣いちゃいかんと言いました。この時鳥かごは急に、はは、俺は先生なんだなと気がつきました。なるほど、そう気がついてみると小さなガラスの窓は鳥かごの顔、正面の網戸が立派な直帰というわけでした。いよいよそう決まってみると、鳥かごはもう1分もじっとしていられませんでした。そこで、俺は先生なんだぞ、鳥箱先生と言うんだぞ、お前を教育するんだぞと言いました。ヒヨドリも仕方なく、それからは鳥箱先生と呼んでいました。けれどもヒヨドリは先生を大嫌いでした。毎日じっと先生の腹の中にいるのでしたが、もうそれを見るのも嫌でしたから、いつも目をつぶっていました。目をつぶっても、もしかひょっと先生のことを考えたら、もう胸が悪くなるのでした。ところがそのヒヨドリはある時、7日というもの、一粒の泡ももらいませんでした。みんな忘れていたのです。そこでもうひもじくってひもじくって、とうとうくちばしをパクパクさせながら死んでしまいました。鳥箱先生も、ああ哀れなことだと言いました。その次に来たヒヨドリの子供もちょうどその通りでした。ただその死に方が少し変わっていただけです。それは腐った水をもらったために咳になったのでした。その次に来たヒヨドリの子供はあんまり空や林が恋しくて、とうとう胸が詰まって死んでしまいました。4番目のは、先生がある夏ちょっと油断して網の直帰を大きく開けたまま眠っている間に、乱暴な猫大将が来ていきなり掴んでいってしまったのです。鳥箱先生も目を覚まして、ああいかん、生徒お返しなさいと言いましたが、猫大将はニヤニヤ笑って向こうへ走っていってしまいました。鳥箱先生も、ああ哀れなことだと言いました。しかし鳥箱先生はそれからはすっかり信用をなくしました。そしていきなり物置の棚へ連れてこられました。はあ、はあ、ここは大変空気の流通が悪いなと鳥箱先生は言いながら辺りを見回しました。棚の上には壊れかかった植木鉢や古い朱塗りの手桶や、そんなガラクタがいっぱいでした。そして鳥箱先生のすぐ後ろに真っ暗な小さな穴がありました。はてな、あの穴は何だろう。獅子の洞穴かもしれない。少なくとも竜の岩屋だね。
と先生は独り言を言いました。それから夜になりました。ネズミがその穴から出てきて先生をちょっとかじりました。先生は大変びっくりしましたが、無理に心を静めてこう言いました。おいおい、みだりに他人をかじるべからずという鎌神国の王様の格言を知らないか。ネズミはびっくりして散歩ばかり後へ下がって丁寧にお辞儀をしてから申しました。これは誠にありがたいお教えでございます。実に私の肝臓で肝臓まで染みております。みだりに他人をかじるということは本当に悪いことでございます。私は去年みだりに金槌様をかじりましたので前歯を2本かきました。また今年の春はみだりに人間の耳をかじりましたので危なく殺されようとしました。実にかたじけないお里しでございます。ついては私のせがれ風と申す者は誠に愚か者でございますが、どうか毎日お教えをいただくように願われませんでございませんか。うん、とにかくその子をよこしてごらん。きっと立派にしてあげるから。わしはね、今こそこんなところへ来てるが、前はそれはもうガラスでこさえた立派な家の中にいたんだ。ひよどりも4人も育てて教えてやったんだ。どれもみんな初めはバタバタ言って手もつけられない子供らばっかりだったがね、みんな間もなくわしの感化でおとなしく立派になった。そしてそれは安楽に一生送ったのだ。栄養栄華を極めたもんだ。親ネズミはあんまり嬉しくて声も出せませんでした。そしてペコペコ頭を下げ急いで自分の穴へ潜り込んで子供の風ネズミを連れ出して鳥箱先生のところへやってまいりました。この子供でございます。どうかよろしくお願いいたします。どうかよろしくお願いいたします。二人は頭をペコペコ下げました。すると先生は、はあはあ、なかなか賢そうなお子さんですな。頭の形が大変よろしい。いかにも承知しました。きっと教えてあげますから。ある日風ネズミが先生のそばを急いで通って行こうとしますと、鳥箱先生が慌てて呼び止めました。おい風、ちょっと待ちなさい。なぜお前はそうちょろちょろとつま立てして歩くんだ。男というものはもっとゆっくり、もっと大股に歩くものだ。だって先生、僕の友達は誰だってちょろちょろ歩かないものはありません。僕はその中で一番威張って歩いているんです。お前の友達というのはどんな人だ。ちなみに雲に谷です。そんなものとお前は付き合っているのか。なぜもう少し立派なものと付き合わん。なぜもっと立派なものと比べないか。だって僕は猫や犬や獅子や虎は大嫌いなんです。そうか、それなら仕方ないが、もう少し立派にやってもらいたい。もう分かりました先生。風ネズミは一目散に逃げていってしまいました。それからまた5、6日経って、風ネズミが急いで鳥箱先生のそばを駆け抜けようとしますと、先生が叫びました。おい風、ちょっと待ちなさい。なぜお前はそんなにキョロキョロあたりを見て歩くのです。男はまっすぐに行く先の方を向いて歩くもんだ。それに決して横目なんかは使うものではない。だって先生、私の友達はみんなもっとキョロキョロしています。お前の友達というのは誰だ。例えばクモやシラミやムカデなどです。お前はまたそんなつまらないものと自分を比べているが、それはよろしくない。お前は立派なネズミになる人なんだから、そんな考えをよさなければいけない。
だって私の友達はみんなそうです。私はその中では一番ちゃんとしているんです。そうフーネズミは一目散に逃げてあの中へ入ってしまいました。それからまた5、6日経ってフーネズミがいつもの通り大急ぎで鳥箱先生のそばを通り過ぎようとしますと、先生が網の直帰をガタッとさせながら呼び止めました。おいフー、ちょっと待ちなさい。お前はいつでもわしが何かを言おうとすると早く逃げてしまおうとするが、今日はまあ少し落ち着いてここへ座りなさい。お前はなぜそんなにいつでも首を縮めて背中を丸くするのです。だって先生、私の友達はみんなもっと背中を丸くしてもっと首を縮めていますよ。お前の友達といってもムカデなどは背中をすっくりと伸ばして歩いているではないか。いいえ、ムカデはそうですけれども他の友達はそうではありません。他の友達というのはどんな人だ。キシツブやヒエツブやオオバコの実などです。なぜいつもそんなつまらないものとだけ比べるのだ。え、おい、フーネズミは面倒くさくなったので一目散に穴の中へ逃げ込みました。鳥箱先生も今度という今度はすっかり怒ってしまってガタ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 震えて叫びました。フーの母親、こら、フーの母親、出てこい。お前の息子はもうどうしても対抗だ。引き渡すから早速出てこい。フーのおっかさんネズミはブルブル震えているフーネズミの襟首をつかんで鳥箱先生の前に連れてきました。鳥箱先生は怒ってほてって直帰をバタバタさせながら言いました。俺は4人もヒヨドリを教育したが今日までこんなひどい侮辱を受けたことはない。実にこの生徒はダメなやつだ。その時まるで嵐のように黄色なものが出てきて風を掴んで地べたへ叩きつけひげをひくひく動かしました。それは猫大将でした。猫大将は先生もダメだし生徒も悪い。先生はいつでももっともらしい嘘ばかり言っている。生徒は志がどうも消し粒より小さい。ああ、これではもうとても国家の前途が思いやられると言いました。